はい、皆様こんにちは。大分市の別府優也と申します。本日は、スズキのキャリーのオイル交換のご依頼をいただいて今作業をしております。前回ですね、約5ヶ月ほど前にご来店いただいているんですけれども、かなり投稿されたということで、5ヶ月分ですけれども、オイル交換においでいただきました。はい、今、休校を開けておりますけれど、はい、このように、汚れております。見えますかね、このちょっと、今、遅いですけど、このようにもう真っ黒になってますね。オイル交換といえば、車の人間で言えば、血液を正常にするのと同じ機能がありますので、本当に車のメンテナンスにとっては、オイル交換が一番大事なところであります。このようにして古いオイルを一旦全部外に出して、新しいオイルを入れて、きれいなオイルを入れてですね、エンジンを正常、クリーニングしております。はい、以上で、ご報告を終わります。